北海道初牛乳パックで紙相撲平成29年7月本場所進出者決定トーナメントをお送りしております。引き続き実況私山田大輔、そして解説行司叩き役は海坊主でお送りします。さあグループ5から先も同じです。各グループで優勝すると来週からの本場所に進みます。幕下に昇進です。ではここで始める前に新番付発表しています、はい、発表されていないんですけどここで初めて紹介します。湘南の風は一人横綱変わらず6人の大関、こちらも変わりません。ノルベサノリアと後楽園の2人が今場所優勝あるいはそれに準ずる成績であれば先場所準優勝という形になるので、横綱昇進ということになります。そろそろ横綱もう1人欲しいですね。そうですね。そして先場所の成績間では大関昇進となる予定だったチャラツナイ J、目安となる6勝を挙げたんですが現在6大関いるという関係もありまして今回は見送り昇進を見送られました。ですが今場所も6勝を挙げると大関昇進というふうに今度は、確約されているという状況になっています。優勝した清水ロケットは返り三役です。香川照之新三役小結昇進です。平幕ご覧のようになっていますが注目どころはクラーク羊ヶ丘が筆頭ですね。もういいですね。星の勢いもありますし猫パンチ、そうですね、楽しみですね。中段から下位へ帰り入幕夢の藤娘、そして足別タングロー輝きしのろの星久しぶり帰り入幕となっています。新入幕はいません。ちょっと寂しいですね今場所。そうですね。重量です。重量は江ノ電丸が実は先場所の引退ルールの中で休場をしなければいけなかったんですけど、はい、手違いで出場させてしまいまして、その関係で本来休場するべきだったのが土俵に上がってしまったので成績としては休場したものとみなしています。休場した場合は番付が重量からは下がらないということになっています。ですので重量筆頭のまま、こちらのミスだったということもありまして番付変わらずというふうになっています。ただもう休場はできないと1年先まで休場はできないということになります。休場したとみなされます。新重量ではこれ厚別茶色の塔が先場所ね勝ち越してそして番付を上げて新入幕を目指すということになりますね。あと陸名古屋が新十両ですね。ハッサムのっぺらぼうは2場所目かなという感じですかね。新十両ではないかなと思いますがこういったあたりも上がってきますという感じです。あと幕下今日勝ち上がった力士はここで力士と戦います。幕下です。世界最強のスポーツマンもここまで下がりました。いやもう世界最強じゃなくなっちゃってますからね。こういった力士たちとそれぞれ勝ち上がった力士は対戦するということになるわけです。ただこの1回戦を勝てばすぐまた次の場所には十両昇進ということにもなります。以上番付紹介でありました。さてグループ5のでは表をご覧いただきますね。このトーナメント表リアルタイムで皆さんご覧いただけます。ぜひぜひフレッシュの配信ページのところかまたは公式サイトそこからご覧ください。では紹介しましょう。青山イルカ池と花山花の対戦がありますがこれが1回戦この一番のみです。青山イルカ池初戦で負けると引退です。2回戦に入って浦参道和臣とスマイル中山シーウォークことにと玉野弁護丸3号
押山小森と羽子板 3D1 シードで菅沼だるましとなっています。以上です。グループ5いかがでしょう。まあ、ここはやっぱり菅沼だるまし、まあ、弁護丸あたりが、ね、上がってくるのかなと思うんですが、まあ、青山イルカ駅も、ね、まあ、まずは引退回避をして、頑張ってほしいなと思います。まあ、この辺ベテラン多いですね。羽子板 3D1 もそうですし、まあ、まずは何といっても青山イルカ駅引退回避したいですね。幕の内の経験者です。はい、牛乳パックで紙相撲平成29年7月本場所進出者決定トーナメント、これよりグループ51回戦の取り組みであります。青山イルカ池に花山花、東方青山イルカ池、愛知県出身愛知米屋、西方花山花、札幌市出身タックベア、これよりグループ5の取り組みであります。お化けってコメントもありましたけども、あきらさん、なんせ山田さんが来ました。あ、来ました。ここでありがとうございます。こんばんは。3連休暑い中行楽地で楽しみましたか。暑いといえば熱中症、水分取ってるナンスイと書いてくれています。ありがとうございます。今そしてナンス山田さん、続いて今雷がね、関東などいろんなところで鳴ってますね。皆さん今日は気をつけてください。ナンス山田さん続けて、暑いといえば最近も35度以上が結構続いております。北海道でも35度以上を超えているところもありますねと書いてくれています。道東の方面では本当に暑くなって、札幌も例外なく、暑くなりました。 34.9 度でしたっけね。その暑い日ありましたね。ただ今日の最高気温がなんと24度です。全然違いますね。いきなり涼しくなりました。一気に過ごしやすい札幌です。この時間札幌市北区篠路、曇り空という状況です。青山イルカ池が初戦で負けると引退です。ということは、でんでんでんでるでんでん引退、はい、でーでるでるるるるでーでるてててててでるでるるる IHK、 はい、でーでるるる、はい、やってまいりました。引退のど自慢でございます。皆さん待ってたでしょうねえ。どんより空だった北海道札幌市北区篠路なんですけれども、この時間は少し明るくなってきたんじゃないかななんていうふうなところでございます。いやー夏ですね。いやー夏ですよ。言ったって夏ですよ。かき氷いいんじゃないですか。ね、あ、もう食べてらっしゃる。いやー、どんどん食べましょう。食べて引退間違いなし。食べて引退するんだったら食べないですよ。いやー、どうですか。ダメですよ。いや、本当ね、まだ時間あるんですね。はい、ああ、いらっしゃるね。ももっちーさん。ああ、あなたももっちーさんって言うんですか。ねえ、どうですか、引退して。はあ。はあ。はあ。いつもその質問しますね。はあはあ。はあはあ。その質問するけど、なんかみんなに教えなさいよって話なんですよ。へえ、そんなことあったんですか。自分だけ納得しないで、みんなに教えなさい。いや、びっくりですね。そのびっくりをみんなにお伝えしなさい。また最近も。そうですね、最近もなんですね。だから教えてください。それはけしからんですね。けしからんの教えてくださいよ。いや、ほんとね、頑張ってくださいね。今日はもう思いっきりそれも発散して歌っちゃいましょう。それか全く分かってないですよ、視聴者は。では、お願いします。張り切って引退。十何番古い引退、あの頃は二人ともなぜかしら世間には拗ねたような引退し方、恋の小さな畑聞き込み、はっ、恋の小さな畑、あの頃は二人ともなぜかしら回しなど無駄にして暮らしてた、恋の体を上手投げ、好きだったけど愛してるとか
決して決して言わないで、回しの隅でその日暮らしも、それはそれでよかったな。あの頃は二人とも回しなど信じない、自分たちだけだった。あとはどうでも海坊主。でれれれれれれ、はい、ありがとうございました。あーあー、この番組は株式会社インタイの提供でお送りしています。尺が余ってる。あーあー、尺が余ったら喋りなさい。あーじゃないですよ、どんな司会者ですか。尺余ったらずっと叫び出すって意味わかんないですよ。牛乳パックで神様実況中継です。いきなり引退ソングでしたが、大山イルカ池初戦で負けると引退です。なんせ山田さんの方はね、今週のテーマは本当にあった怖い話を大募集。弁護さん投稿したらどうですか。本当にあった怖い話ね。そこから持ってるでしょ。うわ、もう結構ね、本当の話ばっかりですね。ちょっと来たよ来たよ。なんせ山田さんの、私もね怖い話あるんですよね。昔の話ですが、夜ぐらいになると点々点、近くのトンネルで霊が出たとかいう噂を聞いたことがあります。とってよ、夜になると、夜になると近くのトンネルで。というわけで今回怖い話ではこの方にお伺いしました。霊媒師山の神貞子さんです。そうなんです。いろいろややこしくなってますね。ややこしくなってますね。いろいろややこしくなってますけど、この引退ソングの後に怖い話もなんかすごいのぶち込んできてますしね。あれ、相変わらずカオスですね。で、青山イルカ池初戦で負けると引退です。右は花山花です。制限時間いっぱい、よしみやって、今日のぶつかりました。叩き込みか、引き落としだ。青山イルカ池の勝ち。ただいまの決まり手は引き落とし。引き落として青山イルカ池の勝ち。引退回避です。いや、それ勝ちますよ。さっきの引退ソング結局やっぱり勢いあったけど意味わかんなかったですからね。回しの隅っこでなんかその日暮らしみたいなこと言ってましたからね。回しってとうとう国になったのかなと思いましたからね。青山イルカ池が引退を回避しています。花山花が初戦敗退、次回引退をかけるということになってしまいます。確かヨモハのヨモをね、はい、引退しちゃったんじゃなかったっけ。そうですね。ですからね、はい、こっち頑張んないとね、はい、牛乳パックで神相撲、今日は本場所へ向けたトーナメントをお送りしています。2回戦です。これよりグループ52回戦の取り組みであります。浦山道和の海にスマイル中山、東方浦山道和の海、札幌市出身タックベア、西方スマイル中山、岐阜県出身ウェルコミュニティ飛騨ベア。なんとこのグループ5、これ以降引退力士がいません。安心して見てられますね。土俵上は左浦山道和の海、右はスマイル中山です。制限時間いっぱい、よしみやっていけ、脳内つかりました。あとは浴びせ倒し、スマイル中山、スマイル中山の勝ち。ただいまの決まり手は浴びせ倒し、浴びせ倒してスマイル中山の勝ち。ここは浴びせ決まりました。いい豪快な浴びせでしたね。浦山道和の短いに期待しましょう。シーウォークことにに玉のペンゴ丸3号、東方シーウォークことに、札幌市出身タックベア、西方玉野ペンゴ丸3号、東京都出身東京ベア。シーウォークことに左側、右は玉野ペンゴ丸3号です。
制限時間いっぱい。よしやっていきゃいのね。ぶつかりました。突っ張り合いから叩き込み決まった。しーおーことにの勝ち。ただいまの決まり手は叩き込み、叩き込んでシーウォークことにの勝ち。玉のペンゴ丸3号初戦敗退。いや見せが浅かったですね。逆にシーウォークこんなに引き落としもあったですね。見事ですね、うん、初戦突破しています。押山小森に羽子板 3D1。 東方押山小森、熊本県出身、西原村部屋。西方羽子板 3D1、 埼玉県出身、春日部部屋。ベテラン羽子板 3D1 登場です。右側、左足、押山小森です。なんせ山田さんの方の番組ではね、怖いお話だより来ました。私は東北に行った話です。牛タンを食べに仙台に行きました。牛タンのお店を見つけて車を出ました。するとてんてんてん、なんかどっかで聞いたことある人たち、なんか聞いたことあるな、聞いたことありますね。このオチは確かに恐ろしいやつですけど、確かに恐ろしいオチだとは思いますけどね。ねえ、はい、これはどっかで聞いたことある話だな。続き、来ました。なんとスマホがなくなってました。この数分の間の出来事でした。ちなみにその後スマホは車の中にありました、というお便りでした。聞いたことあるな。なんか聞いたことありますね。聞いたことあるね。なんか誰か仙台牛タンを食べに行った人、うん、なんか聞いたことありますね。懐かしいな。どっか行ったら必ずなんか物なくす人だ。そうですね、その人もなくすの天才ですからね。財布やらスマホやらね。ないないっつって、周りみんなを巻き込んでね。で結局自分で持ってんすよ。いつもと違う場所に入れたからっつって、知るか。それなとても知るか。そうっていつもと違う場所に入れたから分かんないっつって、知るか。本当にすげえ巻き込んでおいて、ないないっす、やべやべっつって、すげえ多数の人巻き込んでね。そうっすね、うん、すごかったなあの時も。誰なんでしょうね。誰でしょうね。左押山小森、右羽子板 3D1 です。押山小森かな。そうですね。制限時間いっぱい。よしやっていきょいのね。ぶつかりました。浴びせていく、叩いていく、どうだ、際どい。羽子板 3D1、 物いい、物いいです。勝負審判はタコです。もう出さなかったんだ。もうタコでいこう。今日は当時ですね。ただいまの競技についてご説明します。行事軍配は羽子板に上がりましたが、足が出るのと倒れるの同時と見て取り直しといたします。取り直しです。もう今日はタコさんに頑張ってもらいましょう。そうですね。取り直し、制限時間いっぱい。よしやっていきゃいのね。ぶつかりました。押し合おおおおお、押した押し、押し山小森の勝ち。ただいまの決まり手は押し倒し、押し倒して押し山小森の勝ち。さっきの押し山小森のせいにしたからですよ。怒りのこの一発。分かったんならいいじゃんかな。じゃそうですね。羽子板 3D1 が敗れています。押し山小森勝ちました。青山イルカ池に菅沼ダルマッシュ。東方青山イルカ池、愛知県出身、愛知部屋。西方菅沼ダルマッシュ、静岡県出身、アンビックベア。青山イルカ池と菅沼ダルマッシュです。菅沼ダルマッシュはシードで入っていました。青山イルカ池は引退を回避しています。なんか幕の内の相撲と言ってもいいような感じの取り組みです。2回戦、制限時間いっぱい。よしみやって、今日のね。つかりました。のれ、のれ。押すのは青山イルカ池。のれ、のれ、のれ。突き出し、青山イルカ池の勝ち。ただいまの決まり手は突き出し、突き出して青山イルカ池の勝ち。菅沼ダルマッシュ初戦敗退。青山イルカ池のこのね、引退回避した勢い続けたいですね。これ次回の2ヶ月後、羽子板 3D1 や菅沼ダルマッシュが引退をかけて戦うということになってしまいます。そんなことになっちゃうんですね。これまた大変ですよ。牛乳パックで噛み締める実況中継です。2大会連続で初戦敗退すると引退という厳しいルールもあるこのトーナメント。
グループ5は準決勝です。これよりグループ5準決勝であります。スマイル中山にシーウォークことに東方スマイル中山岐阜県出身ウェルコミュニティ日田部屋西方シーウォークことに札幌出身タック部屋準決勝です。左スマイル中山右シーウォークことにです。若い2人の対戦制限時間いっぱい。よしやって今日のね。つかりました。シーウォークことにが突き放していく突き放していく。あ、ビセはどうか際どいが突き落とし決まっています。シーウォークことにの勝ち。ただいまの決まり手は叩き込み叩き込んでシーウォークことにの勝ち。膝がついています。冷静に見せてましたね。シーウォークことにいいですね、はい、顔もいい顔してますね。いい顔してますね、はい、スマイル中山がここで敗れています。押山小森に青山イルカ池東方押山小森熊本県出身西原村部屋西方青山イルカ池愛知県出身愛知部屋準決勝もう一つ。ナンシー山田さんの番組続きがありました。なるほど、あのスマホがなくなったということは幽霊の仕業なのか非現実的なことなのか、山の神さんはどうでしょうか。で、山の神さんが言ったことによると誰かの仕業らしいですね。ちょっと事件性が広がってきましたよこれ。まだまだ怖い話募集しています。宛先はこちらから話終わってるよ事件性を感じさせておいて終わってるよこれ。誰かの幸せですねって、もう貞子さんも幽霊のせいにしないんだよしないですね、うん、貞子さんも幽霊のせいにしないし、うん、事件性を醸し出してさらっと終わるっていうおい、だからあれはですよ、社内でスマホなくしては誰かのせいですねっつって、うん、終わってるんですよ終わってる終わってる終わってる普通のことじゃないですかこれ例じゃないかな。いろんなね、そういう貞子さんとかも呼んでおいて貞子さんも貞子さんですよ。そうですね、例のせいにしないですよ、うん、とんだフリーダイル01で言うと茶番茶番ですよこれ表情、押山小森左側、右青山いる会見制限時間いっぱい。よしみやって、今日は乗れ疲れました。乗れ乗れ見せていくのは押山小森。伸びせていく、どうか引き落とし決まった。青山イルカ池残しています残していますついてないついてないまだついていません。こらえる青山イルカ池うっちゃる。あ、じゃ今回寄りました青山イルカ池の勝ちただいまの決まり手は寄り切り、寄り切って青山イルカ池の勝ち。いやー奇跡のバランスでもこの2人ともレベル高いですね。そうですね、土俵に対しての浴び性のこれだけ精度高いのもなかなか難しいですし、うん、それに対してのこのかわし方も珍しいですし、まあ寄ってきましょうね。そうですね、青山イルカ池が決勝に進みます。押山小森惜しかったんですが、そうですね、残念ながらここは勝ち上がることができませんでした。ただこれ次回以降楽しみですね。そうですね。さあグループ5の決勝です。これよりグループ5決勝戦であります。シーウォークことにに青山イルカ池東方シーウォークことに札幌出身タック部屋西方青山イルカ池愛知県出身愛知部屋グループ5決勝戦であります。勝った方が本場所です。さあ5人目の本場所進出者が決まります。初めての本場所へなるかシーウォークことにいい顔してますね。そうですね。そして青山イルカ池こちらは引退回避からの本場所復帰なるか。シーウォークことにまだ20歳です。青山イルカ池は29歳、こちらはもう幕内の経験豊富にあります。ナンシー山田さんの方、続いてはこのコーナーパリピなコーナー。皆さんパリピってる。ナンシー山田です。
始まったよ。出た出たパリピのコーナー出ましたね。もうなんかね、ウボさんもそうだけど、出た出た出たってぐらいもう定番化してるんだよ ね, ね、これこの番組自体も ね, ね、はい、すごいね。そうですね、パリピってるって、そうですね、すごいね、まあ、盛り上がってるもんね、なんか番組的にも ね, ね、盛り上がってますね。我々負けてらんないね。この裏番組が強いことになってますよ。強いね。どうやってたの。どうやってたでしょうね、いつも気になります。さっきの話でいくと関東圏っぽいけどね。そうですね、なんかね、左四国ことに右青山イルカ池、勝てば本場所決勝です。制限時間いっぱい、よしみやっていきゃい、のない、ぶつかりました、離れた、青山イルカ池、青山イルカ池の勝ち。ただいまの決まり手は突き出し、突き出して青山イルカ池の勝ち。青山イルカ池が本場所復帰です。まあなんやかんやね、実力ある力士でしたし、この引退回避の勢いでいけたのでかいですね。シーウォークことには検討しましたが、ここで敗れました。でも今後に期待できる内容でした ね, はい、また稽古を積んで頑張ってほしいものであります。青山イルカ池、愛知県出身、愛知部屋。ここに来て道外、北海道以外の力士がどんどん勝ち上がってきました。牛乳パックで上相撲実況中継をお送りしています。次のグループ、グループ6をお送りしてまいります。トーナメント表です。左のこのエリカ小樽山から右側ですね、紹介しましょう。1回戦、スーパーサイヤ人ベジータ札幌と釧路一本目組の対戦です。ベジータ初戦で負けろって引退です。そうなんですよ、ベジータさんここまで頑張ってきましたけどね、え、悟空さんはもうハイバイと引退します。そうですね、ベジータ頑張んないと、頑張んないとちょっとサイヤ人がここで途絶えてしまいますから。そして2回戦、エリカ小樽山と小山飛騨、負けた方が引退です。パックとエクボ、クッキーノスケ丸山と定山系カッパの対戦。続いて、阿蘇塗壁山とおにぎり山。阿蘇塗壁山初戦で負けると引退です。シードで金太郎侍が入っています。以上ですが、いかがでしょう。いやー、そのまずベジータさん引退回避してほしいですけどね、その勢いで来てほしいんですが、うん、まあ、定山系カッパあたりが押し切るか、まあ、おにぎり山の方でちょっと期待もかかりますけども、順当に行けば金太郎侍かもしれないですね。おにぎり温めますか部屋、北海道の番組おにぎり温めますかに我々出演していただいたときに、お笑い芸人オクラホマの藤尾さんが作った力士です、はい、まあ札幌川の海が幕の内にで今 ね, でね頑張ってますけれどもね、はい、さあこの芸能人力士がここからさらにもう一人本場所に上がることができるかという見どころもありそうです。1回戦です。これよりグループ6、1回戦の取り組みであります。スーパーサイヤ人ベジータ札幌に釧路一本目組、東方スーパーサイヤ人ベジータ札幌、札幌出身ハッサムベア、西方釧路一本目組、釧路出身タックベア。これよりグループ6の取り組みであります。1回戦ですが、いきなりベジータ登場、初戦で負けると引退ですという話になれば、やっぱり任せなさい、任せなさい、引退めちゃくちゃ任せなさい、はい、引退、はいはい、引退、のど自慢の時間でございます。引退のど自慢の時間でございますね。いやー、ほんとね、皆さん楽しんでますかね、あ、楽しみな方が来ましたよ、この方、ね、どうぞどうぞ、お名前は、あ、筑
福田パンプキンさんですか。ねえ、どうですか、パンプキン好きですか。はあ、ああそうですか。ねえ、でところでどうして引退したんですか。うん、あらあああいいからこっちに情報をね、いやもう少しね、頑張ればね、こっちに情報を残してほしいんですよ。いやそこのとこもうちょっと聞かせてもらえます。聞くだけで終わってないで、ちょっとみんなに伝えてくださいよ、うん、みんな暇でしょう。そうしたらいやーね、もっと長くお話聞きたいですね。ですがもうこれね、今日はお時間でございまして、では歌の方お願いしていいですか。はい、スクナパンプキンさんです、どうぞ。十何番引退ヒーロー、引退は奇跡を信じる力よ、孤独が回し閉じ込めても、一人きりじゃないよとあなた、引退を口移しに教えてあげたい。ユニダ引退、胸に眠る引退、掘り起こせ命より思い回しだけ。そんなことあるわけない、命より思い回しだったらあるわけないだろ。どんなんだよお前らを殴る。この番組は株式会社引退の提供でお送りしています。なんてこと、命より重いものなんて回すないし、回す、それこそ回しゲームはない、絶対あったとしても。なんて歌う。殴られますよこれ。いや中にはあるんじゃないですか。命より重い回しがあるんですか。もしかしたらね、正気ですかそれ。命、その後そのまま行くと抱きしめて走れって言ってますけどね。めちゃくちゃですね。ねえ、パリピってますよ。ちょっとこれ、ねえ、パリピってるみたいですね。パリピってるのコーナーなんすよ、山田さん。悩める人たちは私のパリピで答えますって書いてるけど、さあ参りましょう。私、長年いる妻がいます。妻が YouTube でいろいろと発言して、私ストレスで痩せました。どうすればいいんでしょうか。ラジオネーム2時間ドラマの帝王さんからいただきました。それはそうですね、あの人ですね、絶対。なぜ山田さん、そなた。ああ、今話題のあの人ですね、なんかやばい感じの、てんてんてん。絶対あの人します、でも。絶対こんな、お便りします、ね、こんなお便りはしないでしょうね。しないでしょう。そんな余裕ないと思うんですよ。もっともやることたくさんあると思うんですよね。ねえ。うん、パリピでいられないでしょ、だってコーナーもなんか違うよね、コーナー間違ってると思うんですよね。するにしてもむちゃくちゃですね。むちゃくちゃからのむちゃくちゃでしたね。むちゃくちゃからのむちゃくちゃです。どうしてもこいつも企画外すぎてもめちゃくちゃですよ、ほんとまともな人がいないですよ、この辺りに。この時間帯、この辺りにまともな人一人もいない。さあ、命より重い回しを背負ってスーパーサイヤ人ベジータ札幌、まあそうですね、引退を回避できるか。お、満員御礼ですか、いつの間に。いつの間に。さあ、左のベジータ引退回避できるか。右薬師の一本目組、制限時間いっぱい、よし、やって、今日はぶつかりました、浴びて、ちょっと惜しい、すいません、ベジータ札幌、ベジータ引退回避です。ただいまの決まり手は突き倒し、突き倒してスーパーサイヤ人ベジータ札幌の勝ち。ぶちかましみたいな感じでいきました。なんかそうですね、まず軽くジャブでポンってやって、相手の体勢崩してからのボーンですね。決まりました、さすがです。引退を回避しています、スーパーサイヤ人ベジータ札幌。釧路一本目組敗れています。次回に期待しましょう。牛乳パックで神相撲実況中継をお送りしています。グループ6の取り組みは2回戦です。これよりグループ62回戦の取り組みであります。エリカ小樽山に小山飛田。
東方エリカ小樽山小樽市出身タック部屋、西方小山飛田岐阜県出身ウェルコミュニティ飛田部屋。なんせ山田さん、先ほどの話のまとめです。今話題のあの人ですねっていうところから崖まで行って叫ぼうパリピということです。なんですかね、僕が滑ったみたいに言わないでくださいよ僕が滑ったみたいにしないでください。書いてたのを読んだだけですから。大輔さんが滑ってんだ大輔さん滑ってんな。なんせ山田さんですよ、滑ってるのは足というのは。なんで大輔さんが滑ってるって言いましたね。だってなんせ山田さんの番組だもんで、なんせ山田さんが最後に締めで言った言葉だもん。ああコーナーの中でのなんせ山田さんが滑ってるぞ。その隣の隣の番組で滑ってるんですもんねえ、続いて3連休どこも行けませんでした、どうすればいいんでしょうかっていう質問も来てるみたいよ。パリピなんですか、これなんかパリピのコーナーに寄せられる。身の上そうなんだよね、どっちも全然パリピじゃないんですけど、コーナー間違ってますよね。みんな間違ってるよ。パリピとは長谷川反対にいる人たちが相談しに来てんすけど。てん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 。はい、やってまいりました、引退引退引退のコーナーでございますよ。ねえ、なんかあっちはあっちで盛り上がってるみたいですけれどもね、こっちはこっちで盛り上がりたいなというふうに思うんですよ。めちゃくちゃですよ、もうあっちもこっちもはい、次の方どうぞ。ああ、なんか夏らしい人が来ましたよ。ねえ、お名前は。おう、北春日部久之助さんですか。ああ、久之助さんですか。なんか私ね、この間似たような名前の人に会いましたよ。久之助、久之助、久之助、昆虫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 、違う、昆虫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 、昆ああ、親戚ですか。名前似てるだけで。あら、これは奇遇でね、あの人もすごいね、頑張ってみたいでしたよ。親戚じゃないですよ、ね、名前似てるだけでしょよ。いやいや、どうですかね、あの人と比べて自分は。ああすげえ質問、あの人と比べて自分はどうですか。ああ、そうですか。すげえ質問してますけど。これはこれはね、あの、せいぜい頑張ってくださいよね。あって上からになってんの、あの人急に。あの人と比べて自分はどうですか。こっちはこっちでめちゃくちゃだよ。ではお願いします、北川カスタベ久之助さんですね、お願いします。なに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 、なになに、引退の稲妻あなたは引退のように私の回しを引き裂いた。なんこれ、かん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 回しやのり引退今日は流しても歌う人多いからこの番組は株式会社インタエナ提供でお送りしています。ひどいですね、はあ、稲妻のように回し引き裂く人いるんですね。そこからのナンス山田さん、3連休どこも行けませんでした、どうすればいいんでしょうかってことに対して、じゃあ今から3連休だパリピ違うんです、だからめちゃくちゃこの人めちゃくちゃなんです。そういうことじゃないです、パリピって言えばいいと思ってるんですよ、この人。もう似たようなもんですよ、さっきの司会者と本当もうみんな暴れん坊将軍だから、もうそしてこの土俵上の2人は負けた方が引退です。そうですよ、もうあっち見てもこっち見てももう落ち着かねえなみんな言いたいああ誰か止めてくれ
さあ左エリカ、小樽山、右小山、飛田、負けた方が引退です。制限時間いっぱい、よしみやって共演の腕つかりました。突き倒し、小山飛田の勝ち。ただいまの決まり手は突き倒し。突き倒して小山飛田の勝ち。エリカ、小樽山引退です。いやー、いろんなことがある中でなんだか緑の箱が普通に見えてきました。まわし引き裂かれたんですね、これきっとね。残念ですね。エリカ、小樽山ローリング引退ですね。そうですね、うん、でも言ってたあれは引退って決めてたんでしょうね。ローリング引退はね。そうでしょうね。止めてもローリング引退、わざわざ1秒飛ばしましたよね。そうですね。止められてもあれだけは言いたかったでしょうね。もう引退にローリングもやったことないんですよ。なんで回りながら引退しなきゃいけないんですか。要はローリング引退。そうですね。いやエリカ・オタル山残念ながら引退になって、次回は出られませんので、まあ、次回はきっとあのステージの方で一曲披露してくれることと思います。小山飛田初戦を突破して、引退を回避しています。タックとエクボクッキーノスケ丸山に定山系カッパ東方タックとエクボクッキーノスケ丸山札幌出身タック部屋、西方定山系カッパ札幌出身札幌部屋。ここは引退がかかりません。左タックとエクボクッキーノスケ丸山、右は定山系カッパです。いやこれ大変です。なんせ山田さんもう今日絶好調ですね。これマジですか。まだ来るんすか。絶好調ですよ。続いてのお便り、突然女性からこのハゲーと言われました。なんせ山田さんどうしたらいいでしょうか。でなんせ山田さんがその人を辞任に追い込もう、パリピもう何も言いません。何何意味かっちゃった。辞任に追い込もう点点点ギリギリすぎるわ、このコーナーを終わらせる気か、かっこ笑い。皆さんからのお便り募集してます。一旦インターバルです。え絶好調です。大輔さんが滑ってるんじゃないですねこれね。大輔さんが滑ってるやつ。なんせ山田さんがあの言ってるの、別のスタジオで。大輔さんがもうなんか一人乗りツッコミをやってるって言ってですね。そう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 。大輔さんが。うん。大輔さんが。いやいやいや。なんか言っても、そうって言うから、なんで認めてんだろう。なんか言っても、そうって言うから。認めたんだ。なんでそこでナチュラルに乗りツッコミしてるんですか。大輔さんがそう、大輔さんがそう。いやーナチュラル乗りツッコミを見ました今。すっごいですね。右向いても左向いてもすごい人ばっかりでも、いやーすげえなー、さすがですね、南水山田大輔。ほらほら、インターバル中かかった曲わかりましたよ。お聞きしたのはコンチク翔之助さんで南南スカモンドでした。おーかけてくれたんだ、ありがとうございます。素晴らしいですね。投票所は制限時間いっぱいです。左タックとエクボクッキーノスケ丸山、右は定山系カッパです。よしみやって共演のでぶつかりました。ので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 の定山系カッパの勝ち。ただいまの決まり手は引き落とし。引き落として定山系カッパの勝ち。一気に体力が削られていくんですけど。ね、ナンス山田さんってあのこうやってねこう全く番組見てねえんだなって思いきやちゃんと内容把握してるんですよね、こうやってね。そうなんですよ。コンチク翔之助も見てないと分かんないですから。だからね、うん、僕もねしっかりこれはね紹介をしなきゃなと思ってね。そうですね。で大輔さんが滑ってるんですね。そうそう。
っちゃうんです。なんかね、他人には思えない感じがするんですよね、まあ、どっかで。なんか名前も似てますからね。そうそうそう、ね、ナンスーさんね。とある司会者は名前似てたら兄弟だみたいなこと言ってましたけど、親戚だみたいなこと言ってましたけど、親戚の方なんですね。阿蘇塗壁山におにぎり山、東方阿蘇塗壁山、熊本県出身西原村部屋、西方おにぎり山、札幌出身おにぎり温めますか部屋。ナンシー、デレレットナンシー、デレレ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 引退で、はい、やってまいりました。引退のど自慢でございますよ。いやー、本当ですね、暑いですね。あと暑いですよ。誰だってナンシー言ってました。いやー、暑いな方ね、はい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 、あー来ました、ハッサムユーちゃんさんですね。ハッサムユーちゃんさんはどうですか。暑いですか。元気ですか。うんうん、引退の話は、うんうん、聞かなくなったんですね。おお、いや最近そうですよね。なんか内容全く分かんないですよ、こっちから。なんか本当ね、雨も降りますしね。ゲストの人にマイク当てるなり司会の人がこっちに。いや私ね思うんですよ本当ね。思うの、あれは本当けしからんかななんて思って。あんたが思うのかどうかはいいんだけど、だからねえ、ゆうちゃんさん、ね、ゆうちゃんさんの声が聞こえないんですよ。いや本当ね、困りますよね。こんなになるとね、本当ね。こんなになるとこっちが困る。あ、時間ですか。はい、じゃあお願いしますね。はい、次の方はこの方です、どうぞ。次の方この方ですって、この方かどうか紹介してんですよ。この方ですはゆうちゃんさんでしょ。どんだけ適当なふりして。20番ぐらい。世界で一番熱い引退。引退の風を両手で抱きしめたら、引退ネーション飛び立つの緑の箱へ。輝く銀色の回しは二人を乗せ、遥かな俵を今越えるよ。退屈なインタイネーション、ざわめく初回の回し、ステレオタイプの毎日がほら突き落としの彼方に消えてく。 One and only インタイ、海坊主ゼブラのストライク。海坊主ゼブラのストライクだな。でるでる、ありがとうございました。ミボーズゼブラみたいなのできました。この番組は株式会社引退の提供でお送りしています。誰だよミボーズゼブラって。新しい、新しいやつか。海ボーズゼブラ、あのなんかしましまの。だからしましまなんすよ多分。そうなんすよね、今日しましまですかこれ。しましまだ、今日しましまですか。お前海ボーズゼブラ、海ボーズゼブラですから今日。海ボーズゼブラですよ。ちょっと縦にしたらストライクだぞ。ちょっと縦にストライクになるし、海ボーズゼブラのストライクだぞ。縦になるほら。そこにいたのか。そこにいた海ボーズゼブラ。今日私海ボーズゼブラですね実は。うわーめちゃくちゃだ本当。そして続いてのコーナーはこちら、なぜ山田的歌わせ。こっちもいるのか。なぜ山田さんやってますよ、あっちは。ハサミ打ちだよ。今回のウルトラスイはこちら、ゴールデンボンバーの新曲が8秒。あ、なんか8秒ライブってありましたね。6月に行われたシークレットライブで曲を披露しました。その時間なんと8秒。終わったらすぐステージをはけました。その時ファンは騒然、まさにウルトラシーですね、認定です。でナンシー山田さんがこれ、
8秒ね、多分8秒くらいは4小節で終わりますよね。その曲のタイトルは出会って8秒という曲ですね。意味深しかない。え、曲も止まったよ。もうだからこのナス山さんの最後の一言とかちゃんと責任持ってくださいよ。責任持ってくださいよ、あなたが親戚なんだから。あなたは親戚なんだから。体力の消耗が激しいぞ。ちゃんと責任取ってくださいよ、那須山さんの一言はね。いやー、ミボツゼブラ冷たいな。ミボツゼブラ冷たいですよ。ミボツゼブラはね、そんなったけど、うまい具合にゼブラの部分だけ見えたよ。ゼブラだけ見えたんですけど、よっても海ボツゼブラの部分は見えてますからね。やだな。まさかこんなところで新しいキャラに遭遇するとは思わなかった。あの歌から。そうですね、まさかそういう感じの歌じゃないですけど、もっと爽やかな曲なはずなんですけどね。バンド名も別にそんな強そうなバンド名じゃないの。さあ、阿蘇塗壁山、初戦で負けると引退です。対するはオクラハマの藤尾さんが作ったおにぎり山。もう藤尾さんが霞んでしまうぐらいな今状況になってしまうんですけど。さあどうか、初戦です。制限時間いっぱい、よしみやって、今日のことでぶつかります。突き倒し、おにぎり山、おにぎり山の勝ち。ただいまの決まり手は突き倒し。突き倒しておにぎり山の勝ち。阿蘇塗壁山引退です。ナンス山田さんの方はね、というわけでウルトラシーでした。インターバルの後、交通情報です。交通情報きちんと紹介したことないような気がするんですけど。いやひどい。だって24時間かなんかの時に番組終わりますって終わった40分後くらいに交通情報やりますみたいなこと言ってましたからね。結構いい加減なんですよ。そうですね。あの番組これだから大輔さんと似たようなところを貸しますよ、ここのところは。スーパーサイヤ人ベジータ札幌に釧路一本目組。東方スーパーサイヤ人ベジータ札幌、札幌出身ハッサムベア。西方金太郎侍、静岡県出身アンビクベア。2回戦は最後の一番です。スーパーサイヤ人ベジータ札幌対海坊主ゼブラという対戦も見たいところですけど。そうですね、海坊主ゼブラって力士募集してますんで、ぜひ。お願いします。どなたか作ってください。今までマスクマンばっかりしたけど、とうとう海坊主が進化しましたね。海坊主気持ち悪いだろうな。ゼブラ、海坊主ゼブラ気持ち悪いでしょうね。なんちゃらゼブラってね、かっこいいけどちょっと気持ち悪いもんね、パッと見あんまりリアルだと。やっぱりね、しましまね、しましまだからね。かっこよくなれればいいんですけどね。なんか筋肉マンとかでもいたよ ね、 そうですね、ゼブラのやつね、いましたね。筋肉マンゼブラっていたような気がします ね、 いたよね、確かにね。左ベジータ、右は金太郎侍はシードで、ここから登場です。制限時間いっぱい、よしみやって、今日のことで疲れました。おっと、引いていく、小手投げです。金太郎侍の勝ち。ただいまの決まり手は小手投げ。小手投げで金太郎侍の勝ち。ベジータここで敗れました。やっぱキャリアの差が出ましたね。さすが金太郎侍、ベテランです。しっかり勝っています。あー、なんかグループ6はいろんなことがありますね。そうですね、前から後ろから右から左からいろいろ攻撃されますから。これよりグループ6準決勝であります。小山飛田に定山系カッパ。東方小山飛田、岐阜県出身ウェルコミュニティ飛田部屋。西方定山系カッパ、札幌出身札幌部屋。
じゃないですよこれ。松山田さんのありがとうございました交通情報でした。ほら交通情報紹介したためしないんですもん。ほらあ別の人がやってるからですよ、うん、これそういうことですかね。あの交通情報のスタジオに振ってるんですよ、うん、これね多分。なんかその交通情報自体を教えてくれないですよねこの人いつもね。そうですね、うん、あのスタジオの南水山田さんのブースの音しかこれそこには出てこないんですか。基地の放送じゃなくて南水山田さんを誰かが撮ってるんでしょうねみたいな感じなんですよね、うん、きっと。そうでしょうね、うん、スマホかなんかで撮ってるんじゃないですかね、うん、それかね著作権の絡みでの、よくあの FM のラジオとかでもAM のラジオでもあるかスタジオの様子を撮ってるやつ。そういうことです ね, ねそれが今ここでは見れる聞けるみたいな感じになってるじゃないか準決勝です。左小山飛田、右定山慶カッパ、制限時間いっぱい、よしみやって今日のお題ぶつかりました。はたいた、はたき込み、定山慶カッパの勝ち。ただいまの決まり手ははたき込み、はたき込んで定山慶カッパの勝ち。小山飛田ここで敗れています。準決勝の戦いです。おにぎり山に金太郎侍、東方おにぎり山、札幌出身おにぎり温めますか部屋、西方金太郎侍、静岡県出身アンビック部屋。さあ準決勝です。おにぎり山、相手は金太郎侍です。決勝進出はどっちか。制限時間いっぱい、よしみやって、今日のぶつかりました、突き放した、両者離れた、どうだ、おにぎり山の勝ち。ただいまの決まり手は突き出し、突き出しておにぎり山の勝ち。おにぎり山決勝進出。まさか金太郎侍を下すとは思わなかったです。いやー幕の内経験者金太郎侍ここで敗れて、オクラホマ藤尾さんが作ったおにぎり山が決勝に上がります。やっとなんか話題が相撲の方に行き始めております。そうですね、やっとですねさっきはもう引退と南杉青田さんに挟まれて、もう先進まない進まないさあグループ決勝です。これよりグループ6決勝戦であります。定山慶カッパにおにぎり山、東方定山慶カッパ、札幌出身札幌部屋、西方おにぎり山、札幌出身おにぎり温めますか部屋。グループ6決勝戦であります。勝てば本場所です。いやーこれ順当にいけば定山慶カッパかもしれないですけど、おにぎり山みたいですよね。やっぱりこれでもどっちが勝っても初めての本場所じゃないですか多分。そうっすね、うん、頼むぞどっちも。決してなのでおにぎり山が格下だというわけではありません。そうですよね、イメージの中では確かにそうですけどさあ定山慶カッパかおにぎり山か南水山田さんの番組では、さあ引き続き山の神貞子さんと一緒に怖い話です。まだ終わってなかったんだよ。終わってなかったかよ。貞子さんなんか普通に事件性をほのめかしてて怖い話なんて全然してないのに、まだやんのかよ。さあこちらはこちらで本場所をかけた一番です。勝てば本場所。制限時間いっぱい。よしみやって、今日のおで。ぶつかりました。下がったが。定山慶下がっている、突き放すおにぎり山、突き放すおにぎり山、おにぎり山に今回物言い、物言いです。勝負審判はタコです。ちょっと取り直しですかね。ただいまの競技についてご説明します。行司軍配はおにぎり山に上がりましたが、両者足が出るの同時と見て取り直しとします。取り直し、いや定山慶カッパもね、もうここに来てからは俵では耐えてたんですけどね。いやー土俵際粘ってましたね、そうですね、取り直しです。おにぎり山あと一歩でしたけど、ですね、押し切れませんでした。勝てば本場所。
制限時間いっぱい。よし、やって、今日は野田使った、突っ張り合いになった、下がったな、上山天カッパ、土俵際まで下がっている、残ってないよ、おにぎり山の勝ち。おにぎり山本場所へ。ただいまの決まり手は突き出し、突き出しておにぎり山の勝ち。予想外です、定山家カッパかなと思ってたんですけどね、このブロックはね。札幌勢同士の対戦はおにぎり山、オクラホマ藤尾さんが作った力士です。やっとですね。幕下は1回上がってるのかな。でもそうですね、確かね、2回目の幕下ということになります。あとはもう十両を目指して頑張ってほしいですね。トーナメント生活門番でしたからね。門番ですからね。札幌市出身おにぎり温めますか部屋、ね、大泉洋さんなどがいるオフィス Q さん所属のオクラホマの藤尾さん、その藤尾さんが作った力士おにぎり山がここは幕下に昇進です。グループ6長かったな。いろんなことありすぎですもんね。そうですね、次のグループもそうなのかな。一体結構多いぞこれ。グループ7です。平野からですね紹介しましょう、ここ8人です。2回戦ですね、全力士石狩平野と飛騨を負けた方が引退です。殺西少女とまこまない戦国自衛隊丸、殺西少女負けると引退です。熊本団子型キランチャーとアゲアゲ羊蹄山、熊本団子型キランチャー負けると引退です。北の大地と清見丸、北の大地が負けると引退です。この8人です、どうでしょう。まあでもここはね、個人的には北の大地に勝ち残ってほしいんですけど、まあ清見丸あたりが実力で言うとねちょっと来てるかなと思うんですけれども、まあちょっと引退は最小限に抑えたいですね。グループ7制するのは誰でしょうか。これよりグループ7の取り組みであります。石狩平野に飛騨を、東方石狩平野北海道出身タック部屋、西方飛騨を岐阜県出身高山部屋、これよりグループ7の取り組みであります。なんと負けた方が引退という対戦から始まります。カンカンカン加賀が引退でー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 で、はい、やってまいりましたよ、引退引退引退のど自慢でございます。さあ出場してもらう方もね、いよいよ、残り少なくなってきたような気がするんですけれどもね、続いての方どうぞ。さんですか、ねえ、お名前が、あ、いいんですね。それ絶対違うでしょ。あねえ、普段からそんな感じなんですか。あ、いや、なんか映っちゃうじゃないですかね、もうね、あとね、名前は違うでしょ。ねえ、あっていうのはどうしてあっていうんですか。あ、うん、あ、うん、内容が分かんない。 あさんからの言葉も伝えてくださいよ。わかんないでしょ、うん、なんですか、ここから今からこのチャンネルつけててびっくりしますよ。つけてないんだから。どんな司会者だ。じゃあお願いします、どうぞ。わかんねえよ。咳払いしてるおっさんにしか聞こえず。引退フレンド、
早く会って引退、あなたとのいろんなことを刻みつけたいくらい、引退したくないんだと、早く会って引退、すべての始まりがあなたとで本当によかったと、回しから思ってる。唇噛んで上手投げして、叩き込んでも確かめてたら、雨が止んで突き落としして、小さな土俵迷い込んだ。逆だろ、自分土俵の上でやるよ。観客席を登って、てっぺん先にらんで、回しに靴飛ばそう。バカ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 、まただんだん乱暴になってきたよ、この曲を。回しに靴飛ばそうってめちゃくちゃやるわ。この番組は株式会社引退の提供でお送りしています。片っ端から技決めてから土俵に迷い込んでる、この人。順番ぐっちゃぐちゃだよ。そうと観客席登ってるし。観客席いっぱいですね。そうですね。なんか満員電車みたいになってますよ。そうですよ、ぐっちゃぐちゃですよ。ぎゅうぎゅうですから、満員御礼ですから。ねえ、で、恒例のその後の南西山田さんですけど。あ、これすごい進んでるよ。マジっすか。あ、なんか話してたんだね。いや、山の神さんの話は怖いですね。なんていうか、本当なのかというのかが、いや恐ろしいですね。怖い話来てます。匿名ですね。私は OL やってます。ある人が好きで仕事してます。そんなある日のこと、てんてんてん、ある人が好きで仕事してます。夜勤の時、ある人と二人きりになりました。ですがその人は様子がおかしいんです。大丈夫と声をかけましたが反応がありません。私はその人のパソコンの画面を見ました。するとなんとその人の画面にはアダルトな動画を見ていました。なんかすげえ、私は逃げました。すげえ、という怖い話です。いやーすごい結末だな。いやー恐ろしい。大丈夫だ、責任取ってくださいよ、このこの空気。あなたが滑ったんでしょ。この空気どうやかしてくださいよ。そんなね、ペンギン、あの、かわいい、いい絵を写したってダメなんですよ。海坊主ゼブラ写したってダメなんですよ。海坊主ゼブラが滑ったみたいになってますから。海坊主ゼブラなんも言ってないですからね。そうですね。そうですね、土俵でも写しておけばいいんですよ。これはこれすごい絵ですけどね。どっから送られてこないっていうの。いや、うすうす気づいたんだと思うんですよ、やっちまったなっていうのが。やっぱりそういう番組なんですよ。そういうことなんですかね、うん、きっとね。さあ、負けた方が引退です。グループ7、石狩平野と日田を。制限時間いっぱい。よし、やっていきゃ、のでぶつかりました。のでのでのでかっていくのは日田岡。はたき込み、石狩平野の勝ち。ただいまの決まり手は、はたき込み、はたき込んで石狩平野の勝ち。ひだおがどんなのか分かんない状態で負けたみたいになってますからね。ひだおが引退です。こんな感じです。いやー、石狩平野が、申し訳ないですけど、石狩平野勝てるとは思いませんでした。僕もそうですね。なんか地味に勝ちましたね。すぐ速攻で負けるのかと思いましたけど、日田がね、もうちょっとやると思ってたんですけど、うん、残念ですね。引退してしまいました。 1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11人目です。ちょっとこれ以上は引退しないようになってほしいな。石狩平野が引退を回避しています。日田が引退となりました。殺人師匠
女にまこまない戦国自衛隊丸。東方薩西少女札幌市出身タック部屋。西方まこまない戦国自衛隊丸札幌市出身ピースマイル部屋。はい、というわけで怖い話でした。山中美さんありがとうございました。終わっちゃったよ。いや、でも貞子さんもびっくりしたと思いますよ。こんな話聞かされに来てね。貞子さん全然怖い話してないですもん。もう今ね、僕はね、こっちはねログインはついに拒否られてますからトーナメント表が、トーナメント表が入力できない。大丈夫です、大丈夫です、来ました。危ないよ。りますよ。大丈夫ですか、パソコン見たらエッチな動画になってないですか大丈夫と思いますよ大丈夫ですか、うん、それが怖い話なのかは分かりませんけどねなんか大体想像つきましたもんね。なんかここで来るんだろうな、そういうのがみたいな、うん、そこは怖い話じゃないんだなっていうやつがね、来ましたよ。だってこの対戦、殺人師少女が初戦で負けると引退です。エゴーさんへのダブルパンチは続きますでるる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 。はい、やってまいりましたよ。今度はエゴーさんこっち見てね。はい、こっち見てね。はい、今度はこっちですよ。このグループあと全部そうなんだよ。次の方どうぞどなたですか。あなた、あなたの名前は、ああ、あ、そういう名前したんですか。だからいい加減もう相手の声を出すなりね、伝えるなりしなさいよ、この司会者も。はぁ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 、和田アッコさんか。はぁはぁ和田アッコさんでしょ、それも。ほぉ、アッコさんだから。ほぉほぉ、うん、はぁっつってねえ。あ、それ好きなんすか。そういう話意外だな。そういう話してたね。うん、そんな顔してないじゃないですか。ねえ、してないですから、ね、顔ないですからね、そもそもね。いやー、それにしても最近あーですね。最近あーですね。あんた、ね、あんたまで内容言わなくなってどうするんですか。いや、最近ほんとね、僕ね、ほうだと思うんですよ。なんかあんたこそ、あんたはさすがになんか言いなさいよ。ねえ、ほうだと思うんですよねってなんですか。いやー、もうね、あんまりにもほうだからね、ほうほうって思ってね。うん、あ、そろそろ曲ですか。じゃあお願いします。よくわかんない人です、どうぞ最低だなマンハンマン、だからだからさっきからのとこマンハンマンっていいんじゃないか。何はたき込み風が吹くこの場所で、しかしながら今二人ゆっくりと引退する。幾千の引退別れすべてこの土俵で生まれて、まあ、まあそうでしょうね。なんかそれは感動します。なんかね、突き落とすだけの人もいたね分かり合えないままに、まあまあ、一筋って人もいたでしょうね。小手投げ街の届かぬ夢に迷いそうな時にも、小手投げ街ってどこだよ。引退を駆け抜ける勇気をくれたのは海ぼでした。絶え間なく注ぐ海の名を引退と。はい、ありがとうございました。よくわかんない方でしたけれども素敵な歌声でしたよ。この番組は株式会社引退の歌いたいのか、あんたあの司会の人もなんか歌いたいみたいな感じになったんです。シャウトしてたし、同じビジュアル系のなんか歌いたいんですかね突然シャウトしだしましたけどいや、なんか途中まではなんかいい歌だなと思ったんですけどね
変わるんですよね、様子がね。で、ナンシーさんですよ。この後また来るのか。お聞きいただきましたのはゲゲゲの鬼太郎でした。違えだろ、全然違えだろ。なんでしかもゲゲゲの鬼太郎エンディングです。いや、完全に失敗でした。というわけで今日はお詫びとしてコメント読まれた方全員にステッカーを差し上げます。何に失敗した。さあ、天気なんですが晴れが多いですが、すっきりはしない天気が続きます。関東あたりは梅雨明けも近いのかなと思います。なんか締めに入ってる。なんか締めに入ってますね。何が失敗だったんですかね。なんですかね。てか失敗じゃなくても参加した人なんか何かを失敗したって自覚があるんだね。あるんでしょうね。ただなんでしょう、いつも投稿してくれる人にステッカーあげないんですか。どうなんだろうね。失敗したらステッカーあげるみたいな感じ。失敗した方にはステッカーを差し上げます。これもまためちゃくちゃなシステムです。左、殺西少女負けると引退です。まこまない戦国自衛隊丸との対戦。制限時間いっぱい。よしみやっていい。今日のぶつかりました。引き倒しは。まこまない自衛隊丸。まこまない戦国自衛隊丸の勝ち。ただいまの決まり手は突き倒し。突き倒してまこまない戦国自衛隊丸の勝ち。殺西少女引退。みんながめちゃくちゃなこと言うから相撲に集中できないんですよ。殺人少女も出てきてからだって引退の歌歌われるわ。なんかダンス山田さんが趣味に入ってるわですよ。ああ緑の子が、残念。まあでも型番としては可愛らしいので。そうですね、ね、あの人気出るんじゃないでしょうかね、はい、あとあの次回ぜひ歌の方で歌うでしょうね、聞かせていただければというふうに思います。まこまない戦国自衛隊丸が勝っています。熊本団子型キランチャーにアゲアゲ羊蹄山。東方熊本団子型キランチャー、熊本県出身西原村部屋、西方アゲアゲ羊蹄山、北海道出身北海道部屋。なんと熊本団子型キランチャーも負けると引退です。そうですね。でーでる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 で、はい、やってまいりましたよ。大忙しでございます。司会者でございます。次の方どうぞ。また見慣れない方ですね。あなたお名前なんていうんですか。それもよくわかんないです。うん、うん、ああそんな名前なんですね。滑稽な名前ですね。ひでな、人の名前するバカにしてるでしょ。いやー、でも滑稽な名前ですけど、なんか味わい深いですよね。いや、そこはバカにしかしてないよ。うん、そんな風にして決まったんすか。いや、それはもうバカにしてるでしょ。いやー、これは面白い。そう、もう見下してるでしょ。ねえ、面白いわ。どこで歌うんすか。そう、バカにしてるでしょ。歌うの。あ、じゃあやってもらおうかなと思います。ちょっとよくわかんない名前ですけども。じゃお願いします。どうぞ。ヘンヘンさん。なんか、なんで入れ歯のなくしたおじいちゃんみたいな。引退止まらない。ま、回しを信じちゃいけないよ。これも名曲だ。私の心はうぶなのさ。いつでも楽しい夢を見て生きているのがはたき込み。今夜は真っ赤な回しつけ。勝負したけど、器のいいこと引退を。それとも引退、あの人に熱い回しをあげようか。熱い回し。物理的なもんなのか、分厚さなのかね。温度的なものなのか。熱い回しってどっちなんでしょうね。この番組は株式会社引退の提供でお送りしています。あんな勢いが熱い回しプレゼントしようかみたいなことだとびっくりしますけどね。芸人パックで上相実況中継です。で、ナース山田さんの番組も進んでいます。いやー、山の神さんの声はなんていうのでしょうか。稲川淳二さんを彷彿とするような声でした。あ、確かにね、私も稲川さんの怖い話好きですからね。まあもう一回ね、稲川さんの怖い話のビデオを聞こうかな。ビデオ聞
てるまま読んでますから普通に終わるかだったと最後にそういう爆弾ちょろっと置いてくるんですビデオ聞こうかなビデオ聞くってすごいですね貞子さんいなくなったの結構前ですよね多分ねなんで貞子さんの感想を今言ってるんですかねいる時に言っいるというか、まあ、終わった直後とかに言ってあげればいいんじゃないかなと思うんですよね。熊本団子型キランチャー初戦で負けると引退です。左側右は上げ上げ予定山です。制限時間いっぱい、よしやって今日のぶつかりました、はたいたはたき込み、上げ上げ予定山の勝ち。ただいまの決まり手ははたき込み、はたき込んで上げ上げ予定山の勝ち。いや熊本勢がまた引退です。熱い回しをくれようか、本当にね。はたき込みで負けましたね。そうですね、はたき込みでしたね、結局なんか人生がはたき込みだみたいなって言ってましたねその生き方がはたき込みだみたいな。あげあげ予定さんってそんなはたかない人だと思うんですけどね全然はたかないはずなんですけどねだからそんな歌歌ってるからですよ。今日はだから歌の通りに相撲が進むことが多いですよ、ダメですね。熊本団子型キランチャー引退となっています。でもまあね、次回ステージでぜひ、ね、そうですね、シャウトして PPAP 歌えばいいですよ。ああそうですね、体に PPAP 書いてました。北の大地に清見丸、東方北の大地、北海道出身タック部屋、西方清見丸、岐阜県出身ウェルコミュニティ飛騨部屋。でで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 でそうですね、あれもういいですよ、もう出る人いないみたいなんで、あの合唱にしましょう。ねえ、それにしてもお二人は、ね、どこで知り合ったんですか。うん、二人知り合いだったのこれ。ああそうなんですか。ああそういうお仲間、これ知り合いだったんですね。あそういうお仲間ですか。それ全部みんなに分かるように、ね、なんでそこだけで喋ってんの。音声さんが悪いのかこれ。いやだけど本当ね、最近はね、こういう、ね、出会いもあると思いますよ。ほんとね、あもう時間なんで、とりあえず歌ってもらっていいですか。どうね、お願いしますよ。はい、うん、いやん、あんまさくの、何このおじいちゃん、入れ歯のないおじいちゃんと一回挟んでるやつ、これハフンハフン言ってる奏で引退引退の前つなぐ手と手、いつもの引退新しい風、明るく見送るはずだったのに、うまく笑えずに海を見ていた。君が回しになってくその季節が、悲しい歌で溢れないように、最後に何か海に伝えたくて、引退に変わる言葉を僕は探してた。でるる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 って、はい、ありがとうございました。確かに2人組の曲ですか。あ2人組の曲ですか。この番組は株式会社引退の提供でお送りしています。喋ることなくなったら叫ぶのやめなさいよ。でね、まあ、曲名も珍しくね、なんちですね、曲名の後に引退をつけてきましたね。で確かに2人組ですね、これ。ね、ちょこちょこ海とは言われてますね。そうですね。どの海なのかですよね。どっちの方なんですか、ね、海坊主なのか、シーなのか、海坊主なのか、どっちの方なんでしょうね、あれね。
いつもなんですね。うん、すごいな、なんせ山田さんの方は。まだ何終わるって言ってたのに全然終わんないじゃないですか。うわね、なんせ山田さん、何何ちょっと待って、いよいよ分かんなくなっちゃった。終わるって言ってたんだけど全然終わる気配ないですね。また普通おたってくるな、これだ。かなんせ山田さんに質問です。好きなホラー映画はありますか？ホラー映画ね、最近見ないですね。洋画とかのホラーは怖いですからね。バイオハザードとかも怖いからね。さて来週のテーマは花火大会。お祭りシーズン到来なので、あの方に占ってもらいましょうかな。あの人とは来週までお楽しみに。もしかすると内容の変更もあるかもしれませんのでご注意ください。この時間のお相手は南水山田でした。やめて。大体七時前以外に終わるんだね。そうですね。そうですね。さあ、北の大地、左側、負けると引退です。右は清見丸です。制限時間いっぱい。よし、やって、今日のね。ぶつかりました。離れた。引き落とし。清見丸の勝ち。ただいまの決まり手は引き落とし。引き落として清見丸の勝ち。北の大地引退。ジャングルだ、北の大地。緑の箱食べられちゃいました。音もあるね、シャッターするんだね。そうですね。だから歌いたくなるのかな。そういうことなのかもしれないですね、逆にね。ねえ、発散しに来るんだろうな。そういうことですね。なんか片っ端から引退しましたね。そうですね。だってなんせ山田さんの方は See you next, bye bye。 さよなら。はい、さようなら。全員引退しましたね。そうですね。あ、なんかありますよね、この引退のど自慢、一気に調子出てくるときありますね。そうですね。すげえ調子上げてくるときありますからね。魔力、すげえ魔力を持つ時がありますからね、だって今、そういう、なんかゾーンに入ってる時ですよね、今ね。もう何が来てももう負けねえぞぐらいの、なんかあるんでしょうね。まあちょっと危ないですよ。確変中ですよ、今もう。さあ、グループセブン準決勝です。これよりグループセブン準決勝であります。石狩平野にまこまない戦国自衛隊丸。石狩平野、北海道出身タック部屋。西方、まこまない戦国自衛隊丸。札幌出身ピースマイル部屋。これで落ち着いてくれるといいんですけどね。そうですね。準決勝です。左石狩平野、右まこまない戦国自衛隊丸。大きい2人、制限時間いっぱいです。よし、やって、今日の大ぶつかりました。さあ、両者が下がって土俵際ですが、はたき込みかどうだ。まこまない戦国自衛隊丸、押し切りました。まこまない戦国自衛隊丸の勝ち。ただいまの決まり手は押し出し、押し出してまこまない戦国自衛隊丸の勝ち。石狩平野の左足が出ているようです。まあ、ただ石狩平野にしてはいいとこまで行ったと思いますね。いや、でも勝つと思いませんでしたもんね、正直。そうですね、大きすぎるがためにね、はい、あと手もつきやすいという力士なんですけど、よくでもまず一つ勝ってら、次回も見れますからね。そうですね。まこまない戦国自衛隊丸がここを勝って決勝に進んでいます。アゲアゲ羊蹄山に清見丸。東方、アゲアゲ羊蹄山。北海道出身北海道部屋。西方、清見丸。岐阜県出身ウェルコミュニティ飛騨部屋。お、マスク堂海海さんから来たの第一話って来ますよ。あら、どうもマスク堂海海さん、うん、今日相撲ないですからね。ただ南水山田さんまだ続いてるんですよ。お疲れ様でした。2週間ぶりだったのでグダグダですいません。来週も聞いてくれたら幸いです。ではお疲れ様でした。いやだって2週間ぶりどころかいつもと変わらないクオリティですよ。そうですね、クオリティ保ってますよ。保ってますね。ハイクオリティです。
さっきのウィボさん の呼び出しも若干疲れを感じましたからね。もうダブルパンチですからね。なし山田敦子はヘロヘロなんですよ。でその後スープラトンの攻撃をずっと食らってますもんね。いやだってもうグループ7なんて一回一回全部そうですから。あのコンボ毎回はしんどいですよ。どっちもやんちゃなんだからもう。左上げ上げ予定さん、右清美丸です。制限時間いっぱい、よしもやって今日は脳台ぶつかりました。スパリ合いから音引いた。どうか、清美丸群丸に軍配です。物いい物いいです。勝負審判タコです。ついてない、気合かったですけどついてです。右手危なかったですけど、ね、はい、ただいまの競技についてご説明します。行事軍配は清美丸に上がりましたが、手がついているのではと物言いがつきましたが、ついておらず軍配通り清美丸の勝ちであります。清美丸、ただいまの決まり手は押し出しで清美丸の勝ち。清美丸が勝っています。あげあげ羊蹄山は次回に期待しましょう。ここもいろいろありましたが。グループセブン決勝です。これよりグループセブン決勝戦であります。まこまない戦国自衛隊丸に清美丸、東方まこまない戦国自衛隊丸札幌市出身ピースマイルベア、西方清美丸岐阜県出身ウェルコミュニティ平ベア。ちょっとお待ちくださいね。最後のグループ8もこれはね、あと1グループ残ってると思うぞ。その疲労度じゃないですね。もうこれ全部終わっててもおかしくないぐらいの疲労感ですよ、これっていうになってますからね。でもグループ8だってもう引退かかってたけどもやりますから。引退かかってんすよ。まあ、ナンス山田さんがもう終わったから半減するとは思いますけどね。さっきの番号言うおじいちゃんみたいな。先生、ファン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 みたいな。ファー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 言ってますからね、さっきから。あのファーファーいるのかって思うぐらいファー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 言ってますからね。それと同じですよ、もういれば取れますよ。ほら、もうねえ、なんせ山田さんがね、ここだけの話、山の神さんとベテランコさんは幼馴染らしいです。まだいるの。ほら、また後で引退とこのナンス山田さんのコラボはまだ続くと思うとすごいですよ、破壊力。あ、今の何の音ってあの書いてくださっていますけど、多分あのちょっとテレテレテレじゃないかな、うん、すいません、ちょっと今差し替えをしてた部分がありまして、その音です、ごめんなさい。ん？ちょっと待ってくださいね。ただ差し替えをした分ちょっと良くないことが起きてます。あとは海坊主の充電が切れた音かもしれないですね。トゥルルッ。いや、まあなんとかここまず一番終わった。あとはグループ8です。まあその後今日はまた、9名が対象ということなので、まあ8人ね、出揃った後には1人バトルロイヤルで決めるということになります。さあ決勝です。まこまない戦国自衛隊丸清美丸、勝った方が本場所。制限時間いっぱいです。よし、やっていい、今日どうだ、ぶつかりました。乗れ両者離れました。京都市かどうだ。戦国自衛隊丸、物いい物いいです。勝負審判はタコです。わかりました。ただいまの競技についてご説明します。胴体と見て取り直しいたします。取り直しです。これはもう引き分けでしょ。まあ9人 OK なんで引き分けしてもいいっちゃいいですけども、ね、取り直し、制限時間いっぱい。よし、やっていけ、乗れ、ぶつかりました。突っ張っていく、乗れ両者が離れて、土俵際乗れ
どっちが出るか、シュートシュート、決まった清見丸物いい物いいです、勝負審判タコです。もう取り直しでしょ。ちょっとこれたまたま取ってたんで、うん、ちょっと見てみましょう。どうじゃないですか、だって清見丸だいぶ粘るんですよ。ああどうじゃないですか、これですね。ただいまの競技についてご説明します。行司軍配はどっちでしょうね、目上がりましたが胴体と見て取り直しとします。取り直し、まあ、上から行ったのが戦国自衛隊丸ではあるんですけども、同時につきましたね、これは ね、うん、あのまま気運もね、我慢すれば戦国自衛隊丸だったんですけどね、うん、なんせ山田さん、この後はキラキラだってごめんなさいね、もうね、キラキラね、終わったの、どっか行っちゃったんですよ、キラキラ終わったの、どっか行っちゃいました制限時間いっぱいです。よし、やっていきょい、のれさあ、このままのれのれ引っ張ってくる、両者のれ両者離れて、一気落としはどうだ、清見丸、清見丸の勝ち。ただいまの決まり手は引き落とし、引き落として清見丸の勝ち。清見丸が本場所です。まこもない戦国自衛隊丸は残念ながら、おっとと、まあ、ただ清見丸もうまかったですね、うまく粘りますね、土俵際でね。ここは清見丸、岐阜県出身、ウェルコミュニティ飛騨部屋です。さあ、いや驚きですね、驚きですね。もう一グループあります。なんかもう一グループの残り体力じゃないんですよ、これも。ただね、740名以上の方ご覧いただきました。あ、そんなにありがとうございます。身を削ってますからね。ところどころで問題の多い箇所がありますな。そうですね。さあ、ラストグループです。なお、この後、すべて終わった後でバトルロイヤルがあります。敗者復活バトルロイヤルが最後に行われます。では紹介しましょう。1回戦は1番だけ、御殿場猫にゃんと北春日部久之助2号の対戦があります。2回戦で西岡金剛とハッサム失敗作、負けた方が引退です。白樺凛対ウリスウジラ、白樺凛初戦で負けると引退です。阿蘇ストロベリーちゃんに肥後海ぼ、阿蘇ストロベリーちゃん初戦で負けると引退。なお、札幌夕暮れの島はシードで入っています。 いかですが、どうですか。まあ、順当でいくと御殿場猫にあたりかなとは思うんですけれども、まあ、ここでウリスウジラがね、ポーンとこう一個抜きに出て、まあ、行くのも面白いかなと思いますけれども、ここもだからまずはね、引退しないで頑張ってほしいっていうところはありますが、まあ、1人は絶対引退しちゃいますね。もうすでに14人が引退をしているという状況です。大変ですね。これよりグループ8の取り組みであります。御殿場猫にゃんに北春日部久之助2号、東方御殿場猫にゃん静岡県出身アンビックベア、西方北春日部久之助2号埼玉県出身春日部ベア。これよりグループ8の取り組みであります。さあ、ラストグループです。もうすでに満員御礼という館内です。ありがとうございます。ありがとうございます。御殿場猫にゃんと北春日部久之助2号です。久之助2号、先ほど久之助はステージに立っていましたが、そうですね2号は行かないようにしてほしいですね。そうですね。御殿場猫にゃん、こちらはもう幕内の経験もあります。1回戦、制限時間いっぱいです。両者見合って、行為のれぶつかりました、組み合った、のれのれ猫にゃんの前に出る、のれ突き出した、押し出しです。御殿場猫にゃんの勝ち。ただいまの決まり手は押し出し、押し出して御殿場猫にゃんの勝ち。ちょっと相手が強かったか。まあ、やっぱここはうまいですよね、御殿場猫にゃんね、隙を見てもうパッとこう外していきましたから。
九之助二号初戦敗退、次回引退をかけてということになってしまいます。1回戦の取り組みでした。これよりグループ82回戦の取り組みであります。西岡金剛にハッサム失敗作、東方西岡金剛、札幌出身タックベア、西方ハッサム失敗作、札幌出身ピースマイルベア。なんと負けた方が引退です。ゼブラミバズゼブラルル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 ル、はい、やってまいりましたよ。引退のど自慢でございます。またいたんだこの二人。あ、帰ってなかったみたいですね。じゃあ次の方と一緒に歌いましょうか。3人でやった、ね、いやなんか楽しいですね、こんなにステージに会ってもらうとね。話しましょうかね。どうです最近。どうです、うん、話す内容がもう司会者としてぶん投げすぎなんですよ。あー、この間あれしたもんね、うん、あ、そこもですか。いやー、内容が分かんないんですよ。こっち側に来てないんですよ、みんなの声が。でもあれも結構ね、上手にやればいいと思いません？いや思うけど、だから内容が分かんないですよね。え、ほんとそうだと思うんですよ。分かんないよ、内容分かんないよ、内容。あー、もうそろそろ歌えって言うんで、ちょっとじゃあ、とりあえず歌ってください。お願いします。はい、はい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 、じゃあ張り切ってどうぞ。電話切る時じゃないんだあれ。何なんだ、なんだね、おじいちゃんパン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 言ってますけど。なんだおじいちゃんそれ。引退の神様。重量の頃からなぜだか海坊主と暮らしてた。ダメだよ、重量の人と暮らした覚えないぞ。実家の隣だったけど海坊主と暮らしてた。ダメだよ、毎日お手伝いをして引退並べもした。引退並べってなんですか、五目並べみたいな。でも回し掃除だけ苦手な私に海坊主がこう言った。回しにはそれはそれは綺麗な女神様がいるんやで。若干いい話なのかな。だから毎日綺麗にしたら海坊主様みたいにべっぴんさんになれるんやで。女神様じゃなかったの。最後に坊主様がべっぴんさんになって。はい、ありがとうございました。ありがとう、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 ありがとうございました。あんたが歌ったんじゃないんだよ。だから歌いたい。この番組は株式会社引退の提供でお送りしています。牛乳パックで神妻実況中継です。気になりますね、誰でしょうね、重量の頃から海坊主と住んでた。しかも実家だって言ってたから海坊主と兄弟みたいな話になってますよこれ。実家の隣。実家が隣、実家が隣です。実家の隣。何なんでしょうねこれね。最終的には海坊主が女神様みたいになってましたけどね。ねえ、うん、回しをきれいにするって言ってたんでしょ。そうですね、回しきれいになってたらべっぴんさんになれるぞっていう話をしてましたから、ね、俺みたいに言ってますよ。でもそうですね。嫌なやつですよ。じゃあ女神様なんでしょうね。回しの女神様は海坊主だっていう話ですからねこれね。西岡金剛とハッサム失敗する。負けた方が引退です。制限時間いっぱい、よしみやって、今日は残れ、ぶつかった、残れ、残れ、突き倒し、あー
西岡金剛の勝ち。ただいまの決まり手は突き倒し。突き倒して西岡金剛の勝ち。ハッサム失敗作引退です。緑の箱が出てきてしまいます。負け帰ってますからね。いやだけどよく頑張りましたよ ね、 そうですね。かなり長くそうですね、失敗作っていう割には結構息の長い力士でしたから ね、 ねこれはこれで人気出そうですよ、片番として。ね、あれは負けって書いてるけど何歌うのか次回そうですね記事に上がるかもしれません。勝ったのが西岡金剛、こちらは引退を回避しています。白樺凛にリスウジラ東方白樺凛、札幌出身タックベア、西方ウリスウジラ、岐阜県出身ウェルコミュニティ平ベア。引退誰だって引退でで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 、はい引退。はい、やってまいりましたよ。行ってきなかった、どうぞ。どんどん人増えてくんだけど。いやーね、もうなんかみんな上がっちゃえばいいのに。ガショね。あ、本当ね、賑やかなのはいいことですよ。そうですね。ね、どうですか、最近のマンションの様子は。マンション買った人ですね。ね、ああそうですか。はあ、はあははあ。なんかどうなんですかね、エアコンとか。ね、あ最近つけた。へえ、やっぱり涼しい。はあ、はあ、そうですか。へえへえへえ。あ、そろそろ時間ですか。だから時間もね、同じその伸ばしぼっことかで稼ぐんじゃないの本当に。ああもうちょっと、おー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 とかへーとか、おーどんだけ時間稼ぐと下手なんだよこの人。どんな司会者だよ。おーとかへーとかで伸ばすのやっちゃいけないやつ。おはあ、俺はまだ出てこねえから、おーとかへーとかまだ続くぞこれ。じゃあ歌ってもらっていいですかね、そろそろね。待ってても仕方ないんでね。そこをうまくつなぐのがあんたの仕事だよ。はい、じゃあお願いします。はい、みんなで歌ってください。はぁ、ハンバン引退虫、ハンバンハンバン負けてる体が熱くて引退は凍えるほど冷たい。引退早く言ってしまえ、そう言われても私は弱い。あなたが引退してしまって私もどんどん年老いて想像つかないくらいよ、そう今が何より大切で、スピード落とした引退ラン、海ぼの掛け髪が揺れる。待った時に海ぼたつでやめてもらっていいですか。カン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 、海ぼの掛け髪が出るわけないでしょ。首かしげながら海ぼって言えばいいと思って。困った時に海ぼったやめてくださいよ。ありがとうございました。ナンシー山田さんと一緒ですよ。いい立て紙ですね。全然立て紙ないでしょ。どこ見て言ってんの。株式会社引退の提供でお送りしています。なんか滑りそうになったら海ぼと巻き込むのやめてくださいよ。海ぼとゼブラ。曲止まっちゃってる。引退虫ね。白樺凛、初戦で負けると引退です。相手がウリスウジラであります。白樺凛、初戦で負けると引退。制限時間いっぱいです。よし、やっていきゃ、飲んで
ぶつかりました。のでのでので突き倒し、ウリスージラの勝ち。ただいまの決まり手は突き倒し、突き倒してウリスージラの勝ち。白樺凛引退。まず引退ソングがとてつもない無双状態に入ってきました。やべ、止めらんねえ、止めらんねえ、無双状態に入ってきて全勝みたいになって、やべ、誰も止めらんねえよ、引退ソング、どうしよう。あ、片番としては人気出そうな感じです。そうですね。キッチェンさんか、こんばんは。関東は雨で33度でした。雷も各地で鳴りました、ね、なんせ山田さんも心配しましたよ。そうですね。いやー、白樺凛も引退、止めらんねえな。いやー、なんとか、ね、少しでも残ってくれればと思ってたんですけど、ラストちょっと頑張りましょう。阿蘇ストロベリーちゃんに肥後海も。東方阿蘇ストロベリーちゃん、熊本県出身西原村部屋。西方肥後海も、熊本県出身西原村部屋。ちょっと最後は一発止めましょう。引退ソングの思う通りにさせちゃいけません。引退、最後まで引退。でるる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 る、はい、やってまいりましたよ、にぎやかな引退ソング、歌祭りお送りしております。引退ソング歌祭りって、そんなのあります？引退歌歌祭りになってますけど、絶対変わってますよね、それ音楽祭みたいな。いやいや、最後の曲になってしまいましたよ。歌祭りって、いや、名残惜しいですね。早くやめちまえ。本当ね、あの引退ソング歌祭り、絶対そんな名前楽しんでまいりました。絶対名前変わってるから、途中ね、最後あの皆さんもあの加わってね、もういる人みんな来ればいいっすよね。はい、はい、みんな、はい、みんな、そんなに乗ったって絶対全員映んないでしょ、それ。はい、みんなね、みんなで歌いましょうよ、最後ね。絶対その端っこ映んないよ。ねえ、みんなでちょっとお話聞きたいんですけど、どうですかね、今回のこの歌祭りいかがでした？ねえ、いや、みんなうまかったですもんね。絶対そう思ってないでしょ、あんた。いや、ほんと、こんなに歌うまいね、あの村人がいると思わなかったですよ。村人言うな、絶対人のこと見下してたでしょ。いや、この村もいいななんて思いましたもん。絶対バカにしてるでしょ、これ。あ、じゃあ、あの最後にみんなでもう合唱で、金とかどうでもいいんで、やってください。あ、お願いします。絶対金出してもやめないパターンだ、これ。ハンバン、ハンバン。何でファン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 言っても誰なんだよ、途中から。引退ありがとう。ありがとう、ありがとう、引退しよう。ストレートだな。微笑んでくれてどうもありがとう。月を通してくれてどうもありがとう。絶対思ってないから、そんなの。はたき込んでくれてどうもありがとう。絶対思ってないから、絶対思ってないよ、それ。手を振ってくれていつもありがとう。上手投げしてくれて本当にありがとう。絶対思ってない、絶対思ってない。下手投げしてくれて毎度ありがとう。何の技だってそんな思ってないか。強い人、弱い人、男の人、女の人、目立つ人、海坊主、みんな、みんな、ありがとう、ありがとう、ありがとう、感謝して、連れてってくれて、たまにありがとう。引退してくれて実にありがとう。ひでえな。実にありがとう。引退してくれて
土俵際で負けてくれて今日はありがとう。今日はありがとうとかあるんですね、これね。負けまくってくれてどうもありがとう。カカカルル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 どうもありがとうございました。いやこの村は本当にいい村でございまして、ちょうど日も暮れてまいりました。また2ヶ月後お会いしましょう。ありがとうございました。あと5秒。この番組は株式会社インタイの提供でお送りしました。いや最後すごい曲来ましたよ。絶対あんなありがとうなんて思ってないですからね。技かけられまくってめっちゃ投げられまくってますよ今の人ねえ、最後負けまくってくれてます。負けまくってもうめちゃくちゃ、どっちが勝ってんのかどっちが負けてんのかもよくわかんないですけど負けまくってくれてどうもありがとう。多分だからあの人たちが呼んでんじゃないですか。そうですね、こっちの国にどうぞみたいな。そうですね、ねえ、そういうことじゃないですかね。村だったんですね、あそこ。なんで引退村引退村だったんですね、あそこ。だんだん人口増えてくるんですから。そうですね、引退村の人口が増えていく。さあ、最後なんですよね、これ。アソストロベリーちゃんが負けると引退です。どんな技で負けんのかないっぱい言われてましたからそうですね、相手がヒゴウミボウです。さっきウミボウって出てましたよね。ウミボウさんにありがとうみたいに言ってましたからね。言ってましたからね。いますよ、男の人、女の人、強い人、ウミボウの人ウミボウとか。なんす、山田さんがこれお聞きしたのはおもちゃのチャチャチャでしたって。あら、てか終わったんじゃないですか。あとね、まあ引退ソングアルバム発売してほしいって。ああ、いいっすね。いいの、よりすぐりの曲をね。決めんの難しいですね、どの曲にするか。そうだね、ねえ、あと海坊主ゼブラも出さなきゃいけないね。海坊主ゼブラ新しいなんか人出てきましたからね。出てきたからね、今日ね。海坊主ゼブラのストライプ。そうですね、海坊主ゼブラのストライプが出ましたからね。いや、とっさにしてはちゃんと出たなと思いますけどね。ちゃんと出た。えらい迷惑ですよ、海坊主ゼブラ。ストライプの海坊主ゼブラなんてキャラクター作られたもんですから。とっさに出た歌詞にしてはいいの出たなって思ってますけど、私は。めちゃくちゃですよ、本当に。さあ、左、アソストロベリーちゃん負けると引退。右、肥後海坊です。制限時間いっぱい。よし、やって、今日のおだい。ぶつかった。前に来たのはストロベリーちゃんだ。突き出し。アソストロベリーちゃんの勝ち。ただいまの決まり手は、突き出し。突き出して、アソストロベリーちゃんの勝ち。引退回避です。回避したー、よかったー。いやー、みぼさんありがとうって感じなんですかね。そうですね。ひごみぼ、残念ながら今回は初戦で敗れてしまいました。次回に期待しましょう。いやー、もうここからは普通に戦うだけですよ。すごかった。御殿場猫にゃんに札幌夕暮れの島。東方御殿場猫にゃん、静岡県出身アンビック部屋。西方札幌夕暮れの島、札幌出身札幌部屋。まさに夕暮れの時間に登場は71人目、札幌夕暮れの島シートで登場です。左は御殿場猫にゃんです。制限時間いっぱい。よしみやって、今日のぶない。ぶつかりました。のぶない、シートの立ち合い下がった。突き落とし、突き倒し、御殿場猫にゃんの勝ち。ただいまの決まり手は、突き出し、突き出して御殿場猫にゃんの勝ち。夕暮れの島初戦敗退。ちょっと攻めれなかったですね。次回引退をかけてとなってしまいます。グループ8、ラストグループは準決勝です。これよりグループ8準決勝の取り組みであります。西岡金剛に売り数字ら。東方西岡金剛、札幌出身タック部屋。西方売り数字ら、岐阜県出身ウェルコミュニティ飛騨部屋。さあ準決勝です。左西岡金剛、右は売り数字らです。制限時間いっぱい。よしみやって、今日はわかりました。なおで、なおで、
月田推し豪快だ。戦いの決まり手は月田推し、月田推してウリスウジラの勝ち。いやまさかこんな人がって思う人がやっぱりこうコロコロコロっと土俵の下まで落ちていくんですね。せやね、カメラあったら今かっこよかったよ。なんか爆中しながらジャニーズかと思ったの。そうですね、パンパンパン。なんかジャニーズがやってるミュージカルかと思った。そうですね、なんか爆転 2,3 回してこう下に落ちてきましたから ね、 ね、すっげえ運動神経高いんだな。二重化コンボね、新体操もジャニーズですねこれね。こういうの出さないと。そうですね、なんかこういうのを皆さんにお知らせしたいがために僕はジャンプっていう競技を作ったのに、うん、何もお知らせできてないんです今のところ。そうですね、すごかった。中は無理やり飛ばしてるぐらいですからね。無理やり飛べ飛べって言ってギリギリ飛ばしてるみたいな感じ。そうじゃないですよね本来。こうやって綺麗な華麗に飛ぶのもいるんですよ。助走もちゃんとつけれるからね、土俵の真ん中からいったら。そうですね、うん、いやなんで今のが出ないんだろうな。売り筋ら買っています。阿蘇ストロベリーちゃんに御殿場猫にゃ。東方阿蘇ストロベリーちゃん、熊本県出身西原村部屋。西方御殿場猫にゃん、静岡県出身アンビック部屋。準決勝もう一つです。左阿蘇ストロベリーちゃん、右は御殿場猫にゃん。制限時間いっぱい。よしやって、今日のでぶつかった。前に行くの阿蘇ストロベリーちゃん、押し込む、押し出し、阿蘇ストロベリーちゃんの勝ち。御殿場猫にゃん敗れました。ただいまの決まり手は押し出し、押し出して阿蘇ストロベリーちゃんの勝ち。来ましたね、引退回避からの勢いですよ。見事ですよ、はい、さあグループ8ラストグループ決勝です。グループ8決勝戦であります。ウリスウジラに阿蘇ストロベリーちゃん。東方ウリスウジラ、岐阜県出身ウェルコミュニティ飛騨部屋。西方阿蘇ストロベリーちゃん、熊本県出身西原村部屋。グループ8決勝戦であります。勝った方が本場所。これウリスウジラは初めてかな、かもしれないですね。幕下もないかもしれないですね。阿蘇ストロベリーちゃんも初めての幕下を目指します。さあどちらが本場所か。あれちょっと待ってくださいね。さっき清見を勝ちましたもんね。グループ7は清見までですよね。書いてなかったです。はい、ではウリスウジラ、左側右阿蘇ストロベリーちゃん、本場所はどっちか。制限時間いっぱい。よし見合っていきょうのでぶつかった、引っ張り合い、下がったウリスウジラ、引き落としはどうだ。引き落とし、ウリスウジラ物言い、物言いです。決勝で今の紙一重の取り組み。いやでもストロベリーちゃんと言われればストロベリーちゃんなんだよな。ちなみにたまたま取ってましたから、ちょっと見てみましょう。取り直しますか。はい、取り直しましょう。ただいまの競技についてご説明します。行事軍配はウリスウジラに上がりましたが、胴体と見て取り直しといたします。取り直し。ちょっとウリスウジラの浴びせもね、遠くて浅かったんですよね。その分ですよね、ストロベリーちゃんもですが倒れてはいました。勝った方が本場所。取り直し。制限時間いっぱい。よしやって今日のこと。今度はどうだ、のでのでのし込むのはストロベリーちゃんか。ウリスウジラ下がっている、引き落とし、追い込んだが最後どうか。ウリスウジラに軍配、物言い、物言いです。2回目物言い、これも際どい。どちらですかね。どうですよね、もう一回行きましょう。ただいまの競技についてご説明します。行事軍配はウリスウジラに上がりましたが、これまた胴体と見て取り直しといたします。取り直し。いや最後まですごいですね。執念ですね。気合が違いますね、2人ともね。なんといっても幕下を目指しての戦いです。さあ今度はどうだ。制限時間いっぱい。決めて、ガイノーダイぶつかった、ノーダイ、ノーダイ、押し込んだ。押し出し、阿蘇ストロベリーちゃんです。ただいまの決まり手は押し出し、押し出して阿蘇ストロベリーちゃんの勝ち。
見事引退開始からの本場所です。アサストラベリーちゃんウリスウジラ最後の最後でした。アシカも敗れています。いい相撲でしたね。でもね、そうですね、熊本県出身西原村部屋阿蘇ストロベリーちゃんが本場所です。24歳です。いやー熊本県勢もこれで上がりましたね。また、そうですね、よかったですね。引退も多かっただけにちょっと心配してたんですけど、はい、そうですね。さあではこれで決まった力士を紹介する前に、あ、なお、ベスト8から先は行いません。最近ずっとそうですけど、ご了承ください。さあでは最後にチャンスはまだ残っています。敗者復活バトルロイヤルが今回行われます。各グループで引退をした力士以外で負けた力士が敗者復活の権利があります。今からルーレットで抽選を行います。ルーレットで出た1から8のグループのうちその1つだけ今選ばれます。そのグループで負けた力士が敗者復活バトルロイヤルに出場ができます。1人だけその中でバトルロイヤルで1人だけを選びます。勝ち上がったその力士が敗者復活本場所幕下の土俵に上がります。さあ果たしてこのグループ1から8どこになるか。それでは抽選をお願いします。いきますよ。さあどうだ。5! 5番グループ5。グループ5の敗者力士が、ここね確か引退少なくてね結構な人数いるんですよ。あ、そうですね、はい、あ、引退がいなかったところですか。そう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 、だから結構な人数いるんですよ。2つに分けますか。どうしましょうかね。まず紹介します。浦参道、和の海、スマイル、中山、シーウォーク、琴に、玉野、ペンゴマル、三号、押山、小森、羽子板、3D1、花山、花、菅沼、ダルマッシュ、以上です。ですから、8人ですかね。カスカビアンが先場所千秋楽限りで引退したことによりバトルロイヤル枠が空きました。幕下に上がるのは誰かということになります。さあいい顔してますね、しようことには。そうですね、ちなみに、ね、並んでたくさん力士いますけれどもこっちじゃないですよね。こっちの力士はバトルロイヤルじゃないですよね。そっちは違いますね。こっちは違いますね。なんか似たような状況になっちゃいますけど、そうじゃないんですね、うん、あっちはあっちで別なんですね。そっちは終わった人です。終わった人終わった人言うのよ。終わった人です。何言ってんすか。今日の出番終わったんですよ。さあ勝ち上がり1人だけです。バトルロイヤル制限時間いっぱい。やってみやって今日のれ。さあどうだ、誰が残る。のれどうだどうだ。シーウォークか。シーウォークですね。シーウォークごとに優勝。見事見事、まさかの。あ、手挙げてますよ、よく見たら。シーウォークごとに左手上げてますよ。右手かな、あれ右手でしょうね、上げてますよ。あいつって俺だよって。もうまさにシーウォークが勝つとは。シーウォークことにがバトルロイヤル枠です。いいっすね。
9人目をゲットしました。これで死を置くことにを加えた力士9名が本場所です。今並んでいます。土俵テロップでも今紹介をいたします。いやそうですか、そうですか、結構面白いメンツになりましたね。初めて本場所の舞台に立つという力士もいますね。そうですね、はい、テロップでも紹介します。改めて紹介しますと、フラノルールルル24歳、フラノ市出身フラノ部屋、三好井の21歳、札幌市出身札幌部屋、加賀丸23歳、石川県出身石川部屋、おにぎり博多丸25歳、福岡県出身西原村部屋、青山イルカ池29歳、愛知県出身愛知部屋、おにぎり山27歳、札幌市出身おにぎり温めますか部屋、清見丸22歳、岐阜県出身ウェルコミュニティ飛騨部屋、阿蘇ストロベリーちゃん24歳、熊本県出身西原村部屋、そして今バトロイヤルで敗者復活を果たしましたシーウォークことに20歳、札幌市出身タック部屋となっています。で面白いですね、顔ぶれはね。そうですね、なんか新しい風を吹き込んでくれそうな感じですよね。確かにね、牛乳パックで紙相撲実況中継長丁場をお送りしてまいりました。皆さんお付き合いありがとうございます。50名以上の方ですね。そうですか、ありがとうございます。エンディングテーマ流れてますか。流れてますね。つながるこの曲ダウンロード配信行っています。よかったらお願いします。おかげさまで多くの方買ってくださってます。ありがとうございます。ありがとうございます。さあいよいよ始まる本場所です。この力士たちを加えて行われますけれども、期待したいところどんな点でしょうか。三坊さん、まあやっぱりその新しい風を吹き込んでくれるっていうところを期待しますしね、まあ、あの豪快な相撲ですよね、やっぱりね、まあ、あの前に出る相撲っていうところみたいですよ。まあ若い力士もどんどん出てきて、横綱大関陣もねうかうかできないという状況、そしてあの平幕優勝が続いているという状況もありますの で, そうです、ね、果たして誰が優勝するのかというのは全くわからないという状況がこのところは続いています。そうですね、本場所もきっと荒れる夏の本場所というふうになりそうな、そんな気配です。どうぞ来週からの牛乳パックで紙相撲平成29年7月8月場所にご期待ください。実況私山田大輔、そして解説行事叩き役は海坊主でお送りしました。それでは来週からの本場所でまたお会いしましょう。皆さん長時間ありがとうございました。色忘れたこの街にも七色の虹はかかるよ。たどり着けない場所なんてどこもありはしないから、笑顔がこぼれてきたら奏でられるよメロディー。